いるんじゃねあの格好。壊してる。お前壊しちゃってる人結構出そうとして。でも出そうっていうか、もうあのために壊してるだけだろ。寝た。やつ寝たわ。横にやりながらかじってるわ。どんな寝方だとマクロ使ってねえじゃんもう。なんだろう。横になりながらなんか噛んでる。